岩花の海に変えてしまいました。どれどれ、新しい絵にしはないかの。今日は何して遊ぼうか。あなたに美しい花を一輪差し上げましょう。美しい瞳はある。あなたの瞳には苦痛と不吉の影がある。我が敵はどこだ。我が豪傑味わうがいい、うん、人生は四苦八苦に仁智を生まし、全身を誇る修行再度。また厄介な奴が現れたか。気持ちいい。山頂に着くとよかったのよね。ガオ、私だって怖いのよ。宝石のように美しく輝いているものが大好きな私の所蔵品がまたあるじゃん。縁日の季節が来た。あなたが見ている、フクロウ、私の大切な仲間よ。私の真実ではない。諸法は幻のごとし、地獄で攻め込み合うことごとく再度させんかり、我は決して成仏せん。この大竹丸様に挑む気か。はら、美しいのが美しい。危険でしたね。あら、汚れるのは嫌だ。エニシを結ぶのは我が剣能であり趣味でもあるのじゃ。ふむふむ、とりあえず早く結婚するのじゃ。我に魔物どもを退治する力を。手加減せんぞ。鬼の力を味わえ。地獄の炎。綾錦のごとく風になびく煙、真実を見極めるにはこの世と必ず地獄で攻め込み合うもの、煙にだけどこどこぶ採用させる。どんなに遠くても届く。我は決して成仏せぬ。戦を望むか。逆に私がいじめられちゃったみたいね。敵が集まってきたわね。我は苦しむ人々を救い、民を救済し、全身を処す。この世のすべて、俺の核、やがて美しい火の海に溶けていくでしょう。あら、汚れるのは嫌よ。酸いも甘いも唯一無二の大切な絵西なのじゃ。この世を甘い絵西の糸で埋め尽くしてみせる。黄泉の花よ、ここで咲きなさい。木魚の音が聞こえなくなる。